吉根さん、昔日本人のほとんどは農民だったんですよね。しかもものすごく人口も少なかったんですよ。例えば1192年鎌倉幕府の時代なんですけども、日本人の人口の記録ってあるんですよ。なんとですね、757万人なんですよね。現在の大阪府全体の人口よりも1割から2割少ないんですよ、日本人の人口全部が。じゃあ757万人の日本人の人口のうち、ほとんどが食べ物を作る人、農民ですよ。で、武士階級、その他の特権階級は本当一部で、1万人いるかいないかって感じですよね。まあそうなると、いろんな合戦がありましたけども、せいぜいね100人とか2、300人対2、300人みたいな戦いなんですよ。でも歴史書の中には、何万の軍勢対何万の軍勢が戦ったみたいな書いてあるんですよね。つまり誇張なんですよ、あれは。嘘なんですよ。まあそういう、現実が冷静に見えるんですよね。ただね、ここでちょっと当時の人が嘘つきばかりじゃないってことを言うために弁護をすると、当時は農耕物資ってのもいてですね、まあ A っていう国と B っていう国が戦争するときに、兵隊が足りないから農民の人をね、兵隊に即席でするってこともありました。もう本当にそれはね、日当いくらで雇うための傭兵なんですよね。普段は農家をやってるんだけども、ね、年貢の徴収がちょっと足りない時に、じゃあちょっとね、戦争が始まるから、ごめんけども1週間ぐらい来てくんないみたいな感じでね、臨時で、兵隊として雇うってこともあったらしいんですよ。もちろん農家の人嫌がりますけどもね。ただやっぱり農家から一気に武勲を上げて、武士になるっていう道もね、開けてましたんで、まあ、腕に、こう撚りをかけてね、自信のあるものは、行ったみたいなことがありましたけどね、戦争の方に。だから相撲の大会とかすごく盛り上がって、相撲の大会でいつもね、農家対農家で優勝している腕っぷしの強い若者が、お前兵隊にいた方がいいんじゃないのみたいな感じでほだされて、現場に行くみたいなこともあったらしいんですけどね。で、ここで何が言いたいかっていうとね、昔は幸せだったのかなってことなんですよ。で、昔の幸せってのはほとんどの人が農民で、相撲に勝つ、戦争から帰ってくる、腹いっぱい食べる、このぐらいで OK だったわけですよ。で、娯楽ってのも限られてましたんでね、通りゃんせい通りゃんせいを子供たちがやって、そして、まあ囲碁に似たようなものっていうのがあったらしいですけどもね、農家の中でも。あとしりとりをしたりとかね、童話を読んだりとか、そんなことがあったらしいですね。で、江戸時代になって人口がだいたい1200万人ぐらい、今の東京都の人口ぐらいになったらしいんですよ。日本全国の人口全部合わせて、やっと江戸時代に入ってですね、なかなか泣かずば待たせよう、なんかホトトギスみたいなのありましたね。泣くまで待とうホトトギスか。徳川家康の時代に人口は1200万人になりました。そして明治維新の頃には人口3000万人、それから急速に人口が増えて、大東亜戦争1945年あたりには9000万人、およそ1億人になったってことなんですよね。だから日本人の人口が1億人になったとかね、数千万人になったのって、ほんとつい200年ぐらい前だったんですよね。で、そう考えていくと、この日本という国はほとんどが空き地で何もなくって、それこそね、今はね、日本のどんなところに行っても人が住んでるねっていうふうに感じると思いますけども、わずか200年前までは山奥は単なる山奥だったんですよ。だからそういうところに国土交通省がね、建設省ですね、当時アスファルトの道路を引いて測量して、トンネルを掘って港を作ってみたいなことをしたんでしょうね。昭和に入ってからこの国の隅々まで人が住むようになって、で、人が住んでるところには水道が通って、で、下水があってですね、電気が通って電話もできるみたいな、そんな時代になったんですよね。ほんとつい最近なんですよ。で、今はすごくね、そう考えていくと、その日本史に稀に見る幸せな時代のはずなんですよ。道具として揃ってるのはね。で、しかも多くの人が今スマートフォンを持っていて、無料でエンターテインメントを楽しむことができるんですよ。でもなぜか自殺率が上がったりとか、心を病んだりするんですよね。何なんでしょうね。ただスマホやパソコンがあったら、お金稼げて楽しい人に出会えて、面白い動画見れて、ハッピーハッピーになるはずなんですけども、なぜか同じスマートフォンを使ってSNS で誹謗中傷をし合ってね、足を引っ張り合って、まあ、人間不信とかになるわけですよね。何なんでしょうね。だから吉田さんが言われるように、気持ちの持ち方なんでしょうね。
自分を幸せにする方向とか自分を好きになる方向に自分の心を向けていけばそうなるけども、自分を傷つける方向とかね、誰かの失敗を喜ぶとか、そんなものを見に行っちゃう。まあよくね、人生相談みたいなコーナーを見に行く人いますけども、他の人が苦しんでるのをね、一緒にこう見るわけですよ。で、一緒に考えちゃうわけですよ。基本的に、心は落ちていくと思うんですよね。だから誰かが楽しく過ごしているとか、誰かが喜びとともに人を励ましているところ、そんなのばっかり見に行くと、ものすごく人は豊かに希望を持っていけるんじゃないかなと思います。なんかね、だから、受け取る情報の方向が、選択肢が増えれば増えるほど、おかしい方向に行っちゃうのかなと思うんですよね。時系列で見ていってもね、先ほどお話したように、昔の方が幸せになる条件は少なかったんですよ。でも少ない条件の中で、人は、手に持つものが少なかったから、心に持つものを多くしたのかなと思うんですよね。今はどうなんでしょうか。身の回りにいろんなものがあるから、心がちょっと寂しくなってるのかもしれないですね。人ともかんともですね。だから仮に心の向かう方向が、あんまり良くない方向ね、ネガティブな方向に向かっていったら、手にしたお金でさらに自分を痛めつける方向のね、使い方をしちゃうんじゃないかなと思うんですよ。どうなんですかね。まあ私はお金がない時ですら一瞬の享楽のためにお金を使って、その一瞬を1秒でも長く続けようと思ってね、キャバクラに行って女の子とデートしたりね、お酒飲んだりしてましたけどね、楽しかったですよ。それは瞬間的な楽しさです。でもその瞬間的な楽しさを積み上げてきて30代を全うしましたやばいかなそろそろって時にね、ネットビジネスが現れてチョロチョロってやったら幸せが継続しましたね。よかったなというところでございます。だからいいものばっかりを追いかけていけばいい人生になるんじゃないかなと。悪いものを追いかければね、もしくは悪いものに追いかけられたら悪い方向行っちゃうんじゃないかなと思いますけどね。じゃあどこに向かうのか分かりませんけども、吉田さん運転気をつけていってらっしゃい。